はい、お疲れ様です。マピーです。神のアタック下がって、魔の HP 下がって、竜の HP 上がってってことで、もうこれね、神タン使います。はい、シアンいないです。この補正竜の HP 上がって神のアタック下がってる補正にシアンはねいないんじゃないかってことで、デッキパワー自体はねちょっと落ちちゃうんですけど、神タンで勝てると思うんでね、対面で勝っていきたいですね。よろしくお願いします。まあ、竜デッキとかいると思いますね。竜の HP 上がってるんで、カチョフとか速竜とか火炎とかね、でそういうのが多い中でシアン使うやつなんていねえでしょと。で結局ね、神タンってデッキパワー落ちても強いと思うんでね、イシュタルフェイルノート強いし、てか今日みたいなアタック下がってる補正は特にフェイルノートが強いんで、それを見せつけていきます。よろしくお願いします。環境なんでね、もう環境デッキ使うんで、もう俺は負けたくねって言いながら、さっき外散歩しがてらね、まあ、ちょくちょくやってたんですけど、マジでボロ負けした。マジでしばかれまくったわ。なんでしばかれ、でもね、しばかれた対面が神タンとかなんで、俺のプレイングがね、そうミラーとかで負けてるんでダメだったんですよ。俺のプレイングがダメでした。はい、なんでここから集中していきます。でこの対面もう X っていいな。初手クラリだし、あ、一応ロックを警戒するかどうかで頭をね回転させないといけないところではあるけど、正直言うと、いやー、守護 X 生きて、これ守護いきます。まあ、ロックとか来ないでしょ。はい、あのエクレルのコンボをねフェイルノートでやりたいんですよね、どっちかっつうと。まあ、引きによっては全然クラリとかでもいいんですけど、 OK、 グエリ使わせて、で千の大将これでかいっす。いらっしゃいませ。ミューズ引くのか、だったらばもうミューズで行くします。もうこれ行くしかないっす。ミューズの物理とともにエクレルのコンボの火力をしっかり入れていきまして、でランタ引かれてないし、 F3 からの2手飛ばしは相当きついはず。祭りとか引いてなければ、まあ、サイクフェイルノートあるしな。うん、ここはもうガンガンいっちゃうぞーん、負けないよーん。で俺さ、神タンの動画ってやっぱ昔からね、てか神タン自体がもう昔からあるデッキなんで、結構ね今まで出してきたんですけど、神タンのデッキで、ちょっと待ってね、これフェイルノートでいいな。考えます。 B3 フェイルノートの場合 D に打たれた時に、いや C6 フェイルノートで良さそうに見えるけど、でも本当のこと言うとクラリ打ちたいんよな。いや、クラリ打っていいか。いや、クラリ打っていいわ。あの、これ、あれですわ。ダメージ食らっていいっすわ。今、コンボ発動しないっすね。これ、ポリプス。あっちのポリプスでコンボ発動したとしても、フェイルノートのバリアがあるんで大丈夫っすね。これね、ミューズ取られた後に、フェイルノートで角に行きたいっすね。コンボ2倍狙いたいんで。ここ、クラリで火力出しちゃって OK だ。ミューズのバフもかかってるし。ここ、罠のダメージあんまりね、日和らなくていいっすね。乱体もないんで。いや、ちょっとそれはまずいわ。ちょっとまずいな、そいつはな。やべえ駒来たな。まあでもこれはコンボ置いときたいんで、フェイルノートっすね。よいしょ。いや、これまずいっす。その駒はまずい。右下 X 来た後に取って勝てるかどうかだな。相手目線ね、多分 D2 とか E1 は打てないですよね。ダブコンになっちゃうから。打つんかい。それダブコン作れるぞ、俺。ロックあるかもな、怖え。ロックあるかも。打つんかいって感じなんですけど、まあでもこれ生かしてもらいますか。これ生かしてもらいましょう。さすがにダブコン飛ばせれるはずだ。2倍2枚返しだから、で 1.8 倍かかるからね。2倍2枚返しの 1.8 倍ってことは 11.2 倍出るんでね。あ、飛びますね。金馬のカット込みでもいけるな、上から。あ、守護とか大丈夫ですね。1712だから19000円の、うん、カット込みだと、うん、30% オフで5000引いて、あ、でも割とギリギリか。よいしょ、よいしょ。多分1万4000ぐらいだと思う。ギリギリでもないかな。でも1万4000ぐらいだと思うわ。3200、めっちゃギリギリだった。あ、そうか、忘れてた。今日あれだ、アタック下がってるんだったわ。あぶね、それ頭から抜いてたわ。危ねえ。まあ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 、飛んだんで OK です。言うてちょっと危なかった。危ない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 。ちょっと頭から抜けてたわ。1.05 の。1.05 じゃない。0.95 か。そう。俺何の話してたっけ？そう、神の唾か。俺デッキの名前、神の唾でね、昔からずっとやらせてもらってるんですけど、これに対する考察がさ、
あってさ、俺コメントでもらったのが、神の唾っていうのはその口の中の唾と痰が絡むっていうじゃないですかね。その痰をが関係するんじゃないかみたいなちょっとコメントいただきましてね、痰だからそれで神の痰なんじゃないかっていう、神痰で神の唾なんじゃないかっていう考察もらったんですけど、全く関係ない、マジで1ミリも関係ないです、本当申し訳ない、マジで関係ない。まあその元ネタを言うと、一本グランプリで又吉さんがね、なんか褒めてるかどうかわからない、そんな褒め言葉を教えてくださいみたいなね、大喜利に対して神の唾ってね答えたのが元ネタでございます。全く関係ないでしょ。俺が学生の時にその一本グランプリにハマってて、まあ全然今でも好きなんですけど、その一本グランプリの回答が元ネタです。はい、もうそれ以上に何もないです。さあ、ここで一本はクソ怪しい、いらっしゃいませ。うわー、にゃー、まあピリカで取りまして、よいしょ、なんだこれ、ルルディオありそう、ルルディオありそうだな、ないと、ジェニー、いやー痛えな、そのジェニークソきちいな、痛えな、麦派って E6 イシタルはさすがに甘えか、シェムハルか麦ハルかでちょっと悩むな、まあ麦にしよう、バフ手に入れよう、ここでシェム引くんだったらさっきのピリカのところ麦でもよかった説はある、あーオッケーオッケーオッケー、よしよしよし、でもその情報でかい、 1.8 3枚返しは2手飛ばし無理やな、右上イシタルに見えるけど、待ってね、 E6 イシタル打った場合相手の HP が1万4000か3万円でが圏外ですね。ダメですね。まあ、イシタル行くしかねえな。よいしょ。まあ、圏内入らないんだよな。残念ながら。よし、取ってくる。さあ、ここでシェムキリ打ちたい。で、麦の復活も待ちまして、フェイルノートも行きたいですね。よし、ここでフェイルノート熱いよ。ちょっと考えます。フェイルノート打った場合、次復活して、バフ込みで、1枚返しはまだ飛ばせねえな。シェムケリーですね、打つなら。打つならシェムケリーやな。これフェイルノート打っても次、プティ引かないとギリ1枚返しで飛びません。飛ばせません。で、ランタ引かれてないのはありがたいけど、ジェン行きっていうのは怖い。よし、それ貫通使わせる。貫通使わせて、で、ここでフェルノート行くしかないっすね。オーラ引かれんかったら耐えれると思います。さあ、まあ、オーラ絶対行くなよ。あ、待って、F に打てばよかった、今。F に打ったら相手どうせなかったな。あ、F に打てばよかった。打ってから気づいちゃった。やっべー、ここでオーラ行くんかーい。でも、守護ってことは、これ、リューフェリーないと思います。エルケス、さあ、これ、頑張って耐えてください。まあ、耐えますね、さすがに。あぶねえ。F に打てばよかった。打ってから気づいたわ、F2 の話。あぶねえ。F2 打ったら相手どうせなかったよね、多分。やらかした、プレミコイタ。まあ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 、ギリギリセーフ。セウト、セウト。セーフ。セーフ、セーフ。よしよしよし。まあ、イシタルとフェルノートのね、コンビネーションがうまいこと刺さったんですけど、マジで危なかった。でもさ、そういうさ、何気ない考察ってあるじゃん。俺のまさかコメントでそういう考察が生まれるとは。みんなもっと俺のこと考察してくれ。でもさ、ワンピースとか考察すごくね。俺なんか YouTube の動画で見てさ、この考察すげえなと思ったやつ友達に共有したらさ、鼻で笑われたり死ねって言われた考察があるんですけど、ちょっと今言っていいですか。シャンクス、カニカニのミセスみたいなさ、考察みたいなよ。っていうのも、シャンクスってさ、序盤に金塊の主に腕食われるやん。で、腕食われて、あれは実はカニカニの身の能力で腕を食われたんじゃないかっていうのがあって、カニってトカゲの尻尾切りみたいに自分の腕を犠牲にして魚から逃げるっていう習性があるのね。でそれを使って近海の主にをその自分の腕をおとりにしてわざとその自分の腕を外して食わせたんじゃないかっていう考察があってさ。で他にもシャンクスイコールカニっていう考察がもう一個あって、
赤髪のシャンクスじゃなくて赤ガニのシャンクスなんじゃないかっていうのもあるし、あとねもう一個、あのシャンクスって天竜人じゃないかっていう考察があるんよ他にもね。で天竜人って顔を泡で覆ってるのね、だからあれはカニカニの泡なんじゃないかっていう考察があってね、ちょっとぽくない？あとなんか新しい時代にかけてきたっていうセリフがあってさ、それはカニは横歩きしかできないから前に行けないから新しい時代にかけてきたんじゃないかっていうね。マジでしょうもない、しょうもないけどちょっと根拠あっておもろない、この考察ちょっと根拠あるよね、ちょっと根拠あるからさ、割とマジでちょっとねマジかってなった、マジであるかもしれない。今後ルフィの前にねシャンクスが赤髪じゃなくて赤髪のシャンクスとしてさ立ちはだかるようなことがあるかもしれないと思うとマジでゾクゾクするわ。さあこれ金マモンは持ってないと思いたいですね。金マモン持ってったら今のタイミング出せるんだね。でここクラリ打つかピリカ打つか、これ角もありだな、コンボ2倍じゃないんだよな盤面に出せるの。これ角打つかどうかです、ちょっと好み出るな。でも金馬引かれてないくさいんで D2 もありっすね。 D2 行きますか、分からんけど。であと右上のひろゆきがコンボあんま強くないですよ、ボルトヒール。だから C1 に対して B4 全然強いんでね、 C1 に金馬が来なければ結局俺のペースに持っていけると思いたいですね。はい、そうホッケー、ハロメはでかい、これエンデガ圏内入るんじゃない、ちょっと入らない、ここの日うわ守護引けるんだったら角でもよかった説はあるけど、まあいいでしょう。いやーまあさすがにここは削りたい感あるな。まあ削ろう、 E3 は全然許容できるはず、よいしょ OK、 これ一回削って、でこっから2手飛ばし頑張ります。1万78でしょ、いけると思うな、いけると思う。で相手は2手飛ばしできないはず、ハロメのコンボそんなに強いと言っても今もうひろゆき切った後で盤面に転結があんまりないから多分大丈夫、多分大丈夫です。あこれ勝ったな、普通にこれもう次 A2 で飛ぶぞ、よし E3 来ると思ってたけど OK、 15,135,755,755,OKOKOK1 万900は出るな、あ3位いったわ、強すぎワロタ、ナイスー、計算めっちゃ遅かったな今。今2年後のルフィみたいにね、遅えって言ってさ、なんかめっちゃこう素早い動きをしたかったんですけど、ダメでしたね。まだまだもうダメですね。もう俺は年老いちまったわ。そうっすね。俺もう年老いちまった。あのロジャーゼロ世代っていうの、ロジャー海賊的なね、あの辺の世代なんで、もう俺は衰えちまった。まあでも。最近マジでワンピース余っててさ、あの100ちょい見たわ、100話ちょいまで見てめっちゃおもろい、あのジャンププラスでね読めるんですけど、めちゃめちゃおもろい。あのルフィめっちゃかっこよくない、初期のルフィってなんであんなかっこいいん。別にね今のルフィがかっこよくないとかそういうわけじゃなくて、あの初期のルフィは際立ってかっこよくない、あの当たり前だとか、あのお前に勝てるとかかっこよすぎるんだけど、アーロン編のルフィこんな部屋があるからいけねえんだとかさ、マジでかっこいい。初期のルフィなんであんなかっこいいの、すごいわ。小田先生ちょっと なんでルフィ、初期のルフィがあんなにかっこいいかちょっと解明してほしい。でエルティナ切っちゃったんで無茶できないですね、 X 打っても大したアタッカー手ごまに来ない、むしろエンデガとアラジンが来るっていうね。お前ら予作とジョニーだ、お前らは予作とジョニー、なんか来いよ、よいしょ、くれるか、これどうする、エンデガーアラジンを俺は抱えながら行くのはやめます、はい、やめます。アラジンお前船降りろ、アラジンお前船降りろ、コンボ上がってねえな、あのハンナ、アベアベル、まずいまずい、いてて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 てアベシアベシ、どうしようかな、これどうする、これ右上 X きついんっすよね、2枚いこう、右上 X 打つと左上 X がきついんっすよね。これ D に来て
そうやな。D に来るっすね。D に来て、おブルハ。これダメます。マジ大事。マジで大事です。お願いします。うわ、きつ。やばすぎ。そう、うわ、終わった。終わった。What the fuck。どうする？ちょ、考えろ。一旦 F3 当てるか。これ一旦 F3 当てる癖ない。ダメます作られるけど、俺こういうコンボ 1.6 倍場面出したくねえんだけど。一旦 F3 当てる。俺一旦 F3 当てたるわ。一旦こっち行こうぜ。でこっちのキャラゴマもこれで減ってって感じで。でしかもこの後に D1 に動線組むことでアベルの極限が終わるんすよ。ちょ、一旦当てるわ。一旦当てる。うおー、その強火合いで。お前 D1 に投げは絶対作るな、判断。たった2個しか作らないんだからやめなさい。よし。お願いします。よーし、さ、神の一手。今のうますぎワロタ。うますぎワロタ。これはうまい。この F3 当ては神の一手。いけるぞー。しかもこれで、相手今、変置き打てないんで、ティポとか打たれても即座に取れる。よーし、よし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 。よし、これは、ああ、お前ちょ、半分いけよ。バカ、誰が半分いけよ。ここ半分いかない、マジっすか。一応ダブコン組んどきますか。で、B さん打たれて、で、これミンリー終わるやん。オッケー、これ、あえてダメージ食らって。え、多分極限ないんじゃない？あ、なかったら勝ちだな。なかったら勝ち。よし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 。しゃあ、もらったぜ。シャハハハ、オーケー、ダメます、なんかいろいろあるけど。シャハハハハハ。あ、しかも極限来ても一応ピリカもあったみたいなとこあるけど、まだ B さん来たら2倍3、いや3枚返しになってたから、あれです。おいしょー。さあ、この F3 当てはマジで神の一手。危ねえ。まあ D1 に 1.6 倍出したくなかったからな、コンボの。しかもアラジン切ってプティ引いてる状況なんで、まあ概ねコンボバフの駒引けるんでね、あのタイミング。これ分かります？ブラダマンテ以外はそうだね。ブラダマンテ引かれて、え、でもちなみに、あの、ブラダマンテ引いてたら F5 当ててました。F5 当てて、もうとにかく D1、D1 抽選しまくる。で、こっちのキャラゴマ取られるから、火ダメも抑えられる。いや、今のうまかった。今のはうまいです。今の覇王色の上げです。今のは覇王色。でも半分いってほしかったな、あの B4 に対して。もうちょい削れてほしかった。いいですね。今のは覇王色見せちゃったわ。さ、課長不決、オッケーオッケー、流れいいよ。やっぱね、振り対面に当たんないな。いらっしゃいませ。おい、通信頑張れ。おー、よしよし、危ねえ危ねえ。あー、焦った焦った。俺が覇王色の覇気とか言ったから、本当に覇王色の覇気発動して相手の通信が切れたのかと思った。危ねえ、見せちゃったね、覇王色。でも覇王色の覇気って持ってるやつ意外と多くない？なんか 100年に1人みたいな感じだと思ってたんですけど、意外と多ない？覇王色の覇気って結構安売りされてない？そんなことない。ちなみにみんなは自分に覇王色の覇気あると思います？なんかクソみたいな質問で申し訳ないんですけど、ちなみにね、あの、俺はあると思います。俺覇王色あります。だってさ、人生生きてて、あの、マジで俺ほど恵まれてる人いないのね。だから俺覇王色持ってます。ありがとうございます。覇王色持ちに産んでくれてありがとう。俺、あの、感謝するわ。親に感謝してる。ありがとう母ちゃん、俺を覇王色持ちにさせてくれて。友達めっちゃ多いしな。ありがとう。これ覇王色です。こい。まあでも自分で自分のこと覇王色持ってるとか言うのは相当痛いな。まあでも関係ない、そういうもんだ。あ、イシュタルか。X 行こう。よいしょ。いい感じに相手も色を揃えてきてるな。何色だ？花鳥風月。花鳥風月ね。オッケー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 。さあ、花びら大回転の色、花びら大回転色。で、火力出される。これ、イシュタル打つのも全然ありですが、引き見てから考えましょう。ちょっと悩むな。でも、コンボ2倍、盤面置いときたいですよね。え、これ全然イシュタルでもいいな。イシュタルの回復力が2000で、2400の4800くすんのか。ちょっと回復に余剰が出ちまうが、コンボ2倍を場面に置いておきたい。イシュタル行こう。これ回復に余剰出ます。これ4800回復します。よし、回復に余剰が出るがいいでしょう。
コンボ2倍の方が大事だ。これがフェイルのデジタルか、バケモンだ。でもフェイルノートってさ、強いけど割とちょうどいい性能だと思うわ。3500のバリア、よかった、まだちょうどよかった。これね、3500ってなんか調整されてる感俺は感じるわ。どうしよっかな。左下か C5 行こうか。なんか調整されてる感あるわ。3500っていう、3000でもなければ4000でもないっていうね、このちょうどいい感じはするわ。で、源一くんコンボ弱いけど、言うてこっからリュミエットとか連打されると、まあそういうコマなんですね。それマジでやばいですね。こっちも防衛のコマ相当切っちゃったんで、これはやばいです。はい、普通にピンチ。どうしようか。あれ撃たれて、ちょっと待ってね。これ右上、あーダメだな。まあシンプルリカドか。カド行こう。シンプルに行く。あーでもエルティナ打ってよかったもん。あのダメージ減らせたな。そう、この163のダメージが俺は世界を崩されるかもしれない、下手すると。あ、よかったー、全然強くない。よかった、よかった、そこの柄もありがてえ。いらっしゃいませ。さあこれでね、あでももしかしたらエンデガを使わせないためっていう可能性があったんですけど、申し訳ない、俺エルティナ持ってました。くらえい、よいしょよいしょ。さあ次エンデガで剣内もら生かしてもらいます。さあどうだ、あれなんです、おー、これでも圏内っすね。回復どんぐらい入る、ちなみに。1500。圏内か、今日の補正で考え、8700。ああ、8910ぐらいは出るわ。いってらっしゃい。いってらっしゃい。あ、ごめん、900もいかないっていうね。もうマジで計算下手になったわ。なんでこんな、俺こんな計算下手になった。俺はなんでこんなに計算が下手になっちまったんだ。まあいいわ。よし、まあ飛んだんで OK ですね。危ねえ危ねえ。あのリュミエットはなかなかのものだったな。今のはなかなかだった。アラジンだったら飛んでなかった説あるかもしれん。知らんけど。よし、行こう。まあちょっと今のはね、あの、神タンの今日の補正でちょっとアタック下がってるっていうところが。痛いところあるけど、でもフェイルノートとイシタルでこんだけ HP 残せるのは強いわ。やっぱ神タン強い。よし、課長ゲートもう一回かと。ルフィってさ、めちゃめちゃ技持ってるじゃん。ワンピースの世界ってもうこれでも勝ってくらいね、いろんな技が飛び交うわけですけど、みんなはどの技が好きな。俺はゴムゴムのストームが好きですね。一番かっこいい。アラバスタっていうあの舞台をストームで終わらせるのはマジでかっこよすぎる。うわ、ここノート切るかフェイル、ちょっと悩むな、これ悩むな。でもね、このタイミングアラジン切っちゃダメだと思うんですよね。俺はあのゲイボルグとか打たれちゃうと、アラジンエルティナをここで切っちゃうと相当飛ばすの難しい気がする。エルティナから切って正解な気がする。まあエルティナ切るのもね、ちょっと悩ましいところではあるんですけど、アーベルか、アーベル持ってるならなおのことエルティナ切ってよかったな。はい、お前そうなるんだったら先に言っといてくんないかな。もう先に言っといてよ、マジでよ。晩ご飯いらないならいらないって先に言っといてくんねえかって、俺は親に何回も言われました。あの学生の時に俺晩ご飯いらないっていう連絡するのすごい遅れてて、ごめん母ちゃん俺今日晩ご飯いらねえわっつったら、もう晩ご飯いらないってもうちょい早く言ってってめっちゃ言われたわ。ごめんな。あはー、ちょっと待って、これ X 進行は罠だな。これちょっと、こっちです、これこっち。あのね、麦とミューズを引いてないっていうのもあるし、アベル打たれて、この5人ゲーボルグなんで、X からゴリ押しはきついと思う。なおさら、あの、エンデガムとかも引いてるんでね。ミューズ、プリーズ、ヘルプミー。あ、オッケー、まあ、悪くはない。アテンションプリーズ、ヘルプミー。さあレッツゴー。
よいしょ。で、守護か、イシュタルが欲しいですね。コンボ2倍が欲しいところだけど、でもイシュタルは後の方でいいかな。こっちプティ引いてる状態でね、後の方で捕食をしたいところはある。ただ相当相手も HP に余裕がある。アラジン切っちゃってるけどな、このエンデガが首絞めるけど、でもエンデガ以外ね、すぐ使える駒ではあるので、まあ、理想としては、朝フィンが来ちゃいました。まずいです。このフィンは強いな。これ引き抜けから。エクレルは微妙にも程があるんや。考えます。E3 エクレルは多分勝てないですね。B4 か。いや、B4 以外ないな。これフレアヒル許容しないと無理くね。無理くね。これ許容しないと無理くね。知らんけど。いやー。かワンチャン E6 取りもあったけど、F4 ライフバだし、その後俺コンボ動線残すの相当難しいんで、このプティにかけましょう。プティにかける。あ、でも俺ミューズとか引いてないこと考えたら E3 もありだったかもしれん。E3 ありだったな。いや、E3 だったな。ミスったな。俺 E3 だったな。うわ、食らっちまった。いや、E3 だったな。これはプレミです。やばいっす。いや、この回復は強いわ。えぐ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 え。ちょ、ここに。麦。つらいなー。まあでもこれ左ベックス以外ないっすね。よいしょ。つらいけどこっちしかない。まあでもまだ勝てる可能性はある。こっちイシュタルが残ってるんで、そのイシュタルで打開できる可能性は若干あるけど、でも相手 HP 高すぎ。やっぱ無理かも。やっぱ無理かも。やっぱ無理かも。まあそうするよな。きちー。痛い痛い。痛い。いやでも割とまだ HP 残ってるぞ。んピリか。エンデがまだ切れないよね。いや、きつ、これ。これさ、F3 当てられるんよな。いや、やっぱ B4 エクレルきちいな。どう考えても。いや、まあこっち行くしかないでしょうね。F3 当てます。どうやって勝つこれ。いや、勝ち方。F2 にミューズ打てればワンチャンあんのかな。しかもでもヒールきつ。きつい。なんならこれ次飛ばされそうって話する。お、マジでミューズ引く。いや、でもこれ飛ばされそう。えぐすぎ。いやー、これダメだな。やっぱ E3 エクレルか、思い切って E6 取った方がまだマシでしたね。結局リュミエットで2回繋がれてるんで、E6 でフィン取ってた方が正解でしたね。キチー、リュミエットあんのか。あそこフィン出すのさすがにちょっと疑った方がよかったな。いや、これあったな。まだ全然あったな。E6 フィン取って、なんとか耐えでよかったな。いやー、ミスったな。しかも、俺ミューズとか引いてないこと考えたら、まだ E3 とかの方がよかったな、それだったら。いや、B4 は一番なかったな。しかもエクレルだし。いや、そうだな。エクレルだしな。なかったな。エクレルであの E6 取って、他の駒もあった方がよかったな。エクレルコンボで飛ばすのはさすがにきつすぎたわ。無茶しちゃったぜ。いやでもあったな、今。エクレルでフィン取る。で、そしたら B4 来るでしょ。右上何打たれたっけ？右上のコマなんだっけ？相手の右上 X。なんだっけ？覚えてねえわ。D2 とか打てたかな？ああ、そうだな。E6 取ればよかったな。なんかひよっちゃったけど、余計に恨めったわ。B4 打ったせいで。次頼むぞ。課長月もう一回来い。はい。よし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 。今課長不月タイム。勝つぜ。ここは全然 OK。むしろ課長風対面な。ここのがありがてえな。課長風月で高校引かれるのが嫌なんでね。初手ブラダマンテ打てるんだったら打っていいけども、エクストラ HP の上から殴ってこない。まあ、麦は変置きしたいですね。で、ブラダマンテは発動しないんで、まあ、コンボ5000か。まあまあ、神タンで別に平行いかなくていいな。麦もあるし。さーて、3200。デッキのパワーで考えたときに、今日神のアタック下がってるし、竜の HP 上がってるので、あれなんですけど、でも相性自体は悪くないですね。ロックとか罠とかないんでね。ロック罠ない、シールドもない、あってワンチャン極炎。なんで、課長風月対面は基本的に神タン有利です。そう、対面の有利さで勝っていきたい。さあ、ゲイボルグ早めに登場。
うん、うまいね。ゲイボルグね、あの早めに雑にちゃっちゃと打っちゃった方がね、僕も強いと思います。この手駒で角行っていいかどうかはマジで好み割れる。俺は行きます。ブラダマンテで2枚打ててって感じでね、まあ、ミューズまだ引いてないんで C にも全然ありなんですけど、相手がここでゲイボルグでしょ。コンボ強い駒じゃないと D5 に行きにくいはず。相手の引き弱を狙ってみる。あれであれ、あ、いや、そんなことないな。スイレン切った後ゲイボルグか。手駒強そうだな。ミスったかも。ミスったかもな。あ、まあまあ、でもまだマシな方だね。よし。よし、こっからだ。で、はい。あー、お前らマジで協力する気ねえだろ。バカにしやがって。これまずいっす。いや、C に打てばよかった。こんな手札回りになるんだったら。いや、でもミスったな。C にだったな。その後 D に打ったら、まだミューズ打つ余地があるな。これ、ミューズ打つ余地ないです。あ、ちょっと待って、それさすがにきつくない？え、それさすがにきつない？そっから飛ばすの相当むずない？いや、わかんねえな、でも。オッケーミューズ、いや、なんか助かった、なんか動いてくれた、これは助かった。これワン、いや、これ勝てる、なんか助かった。いや、この助け船でけえ。いや、とはいえで油断できないな。でもリュミエと切ったのか。なんだ、え、なんだマジで。ほう、え、何が狙いか分かんない。エルティナ、え、これ D6 エリティラでよくない？ E6 耐えれるよね。で、その後4枚返しで勝てるはず。え、なんで F5 打ったんだ？いや、ダメだ、わかんねえわ。あ、ツポある。でもこれ、あれだな。ブラダマンテの回復すれば耐えれるはず。わかんねえ。あ、でもリュミ、うん、リュミ切ってるもんね。これ飛ばせないんですけども、さあここでブラダマンテが生きると。この回復はまあまあ絶望感ある。1700、いいね。13862、これは飛ばせんでしょ。リュミ切ったぞ。飛ばせたら大したもんや。アベル、いや、なんか助かった。危ねえ、なんか助かったー。いや、でも C2 でよかったな、マジで。プレイ雑だったな、今の。全然 C2 でよかった。結果論だけど。よいしょー、よしよしよし。あぶねあぶね。多分あれ打ち間違えたな。F3 だった気がする。相手打つなら、まだ F 側に打つなら。か、 B さんが一応丸いところではあったけど、どうなんだろう。 B さん、待ってね、俺の D、 おまる小僧、え、いいね、よろしくお願いします。マッピー推し、いや、これ多分俺のことじゃないですね。大丈夫、多分、いやうるぼれるな。俺のことじゃねえ、これは多分俺のことじゃねえ。あの、マッピー違いのはず。そう。ひらがなだし、俺のことじゃないよね。俺のことであってほしかったが。あ、よろしく、ちょっと、俺のことなんかな。マッピー会長のスタンプとかないんですか？今から作りませんか、オセロニア運営さん。ダメですか？マッピー会長のスタンプ作れません？お疲れ様です、マッピーです。作ろうぜ。作ろうよ。オセロニア運営さん。マッピー会長のスタンプを作ってくださいましてよ。あー、これちょっとまずいですね、この手駒は。これやばいっすね。あー、成り打ちを打つの、成り打ちを打つのか打つのか打たないのか、これどうする。めっちゃきつい、ここの初手テュポきついな。しゃあない、風車へと。ちょっとマジで不本意ですけど、風車打ちます。で、ブラダマンでちょっとやつ切ってるんで打ちにくいんで、あの、成り打ち多分あのゴリ押ししきれない気がする。ぐはー、痛すぎ、まずいね。まあでも一応シェム聞いてんのありがたい。はい、もうお前らさ、狂気すぎだって。なんなんだよ、
なんだこいつら。やべえ。エデアラテーテー。エデアラってなんだ。エンアラテーテー。なんでこいつらこんな序盤から来るんかな。マジふざけ倒してる。やばすぎ、ちょっと待って。その坂やばいって、絶対アベルも入ってるやん。あかんって。いやこれ、まずいな、これ多分負けたな、普通に多分負けた、これ無理だ。なり打てばよかった、せめて。いや、なり打っちゃダメだな、 C6 に打てる駒弱すぎる状態であれ迎えるのさ、無理だな。いや、風車でよかったな、これだったらまだ、うん、こっちでよかったな。え、とはいえきつい。いや、しかもここでニルスはね、もう怪しい。で、ダメマス頼む。あ、よかった、これ頼む。よし、ちょっと待って。いや、これさすがに A に行くしかねえな。C6 コンボ弱いし。ダメだ。これ A に行こう。この火炎は食らおう。頼む。イシュタルが欲しいんじゃ。フェイル、ブチャラティも欲しい。もう全部欲しい。全部ください。全部ください。これで X やばいです。多分やばいです。なんだお前。あ、よかった。よかった。なんかよかった。ちょっと頼む。はい。はい。はい。最高か？ちょっと待って。ここはエンデが打つかどうかですけど。いやー、今バフ手に入れられてるんで、エンデが落ちないんですよね。でも、できれば。できれば、エンデがとても打ちたい。打ちまーす。はい。はい。でも、エルティナ切っちゃってるんで、エンデがアラジン、エルティナ、ちょっと待って、これやらかしたわ。エンデがアラジン、エルティナ、ブラダマンって切ってます。私、大丈夫ですか？この後、どうやって飛ばすんですか？フェイルノート打った方が良かったかな。ちょっとこのバフに 1.4 倍のエンデが打ちたすぎて打っちゃったけど、これ大丈夫ですか。大体トモル持ってる可能性が。レギオラダン、イシュタルください、イシュタルください、痛すぎ、イシュタルください、イシュタルください。ブチャラティ、待てよ。チュッ、5枚のコンボは四季折り折り、 D5 打ちてー。英語打った後 D5 でいけるかな、ワンチャン。無理かな。いや、ちょっと D5 打つわ。これ、勝負するわ。やってみようぜ。戦機解放ね、今ね、相手、月が溜まってないんですよ。そう、月が溜まってないのはでかい気がする。だから、スキルで最大4000しか、4000くらいしか出ないはずなんですよ。トモル、その7600。これ、耐えたんじゃないかな、意外とギリギリ。しかも、最後見て、月灯ってない、あなた。月がないわよ。あー、回復、月ちょっとさ、回復やばい、回復やばいって。でも火力、火力ちょっと待って、あ、いけるか、これ F3 できるか、2倍でいけるよね。うわ、危ねえ、危ねえ。そんな回復すると思ってなかった。危ねえ、怖すぎだろ、回復力エグすぎる。あれか、最後風で打ったんか。あぶねえ。でもね、トモロ持ってる雰囲気はしたよね。 A4 はニルズ打ってたから。あぶねえ、マジで怖かった今の。英語フェイルノートでいけたんかな。英語フェイルノート打った後 D5 でいけたんかな。なんか、うん、まあそうやな、それでよかったかもな。なんかコンボ2倍を2回使いたいなと思って、あ、 D5 にしちゃったけど。英語でよかったか。しかも英語だったらワンチャン2手で耐えれる可能性すら残るじゃん。ガバイぜー。まだまだガバイに。クロリス。これね、初手ピリカ打ってミューズ打って右下 X フェイルノート潜るみたいなことしたいんですけど、大丈夫ですか？ちょっと考えます。初手フェイルノートは、なんか不安定な気がするな。うん。で、ミューズに対してマロニー打ったら、相手盤面にバフが残らないから、これ初手ピリカで気がする。しかもね、クロリスがコンボ弱い。これはプラスポイント。よし、取ろう。あの、1個一番不安な駒があるとしたら、おお、引き杖、一番不安な駒があるとしたら、エキドナです。エキドナ怖いです。エキドナやめてー。おい、なんでランタイが一番不安だ、やっぱり。で、これで液弾とか来たら、もう俺らスマホ分だけ。よし。まだマロニーだったら許す。全然許す。全然許す。あ、それ後で復活するからな。これさ、X
ックス主語だな。貫通されてもカードフェイルからイシュタルでいける。で D5 打つ場合はイシュタルで2倍2枚打った後にフェイルノートでいける。この主語100点です。100点、100点の主語です。あのね、冷静に英語打たれ、 A6 打たれるのが一番やばいです。これは冷静に A6 が一番やばい。やめてくれ、気づくな、 A6 に、角に気づくな。あー気づいてる、うまいよ、うまいって。その角は待って、考えろ、2倍2枚返し、あーちょっと待てよ。いやうまいな、そこ角打つのうまいな。うーん難しいな、2倍2枚打った場合って次 B4 打てるんか。まあ、一回フェルノとはるか。一回入ろう。ここにコンボ2倍置いといて。あ、あ、まあいいか。次イシュタルでもいいのか。いや、まあせやな。これはね、おそらくミューズは取るっすね。で、E3 フェルノと、じゃない、E3 にイシュタル打って、で、右上でブランダマンって、ああ、せやな、せやな、せやな。これでいいわ。よし、いや、痛すぎ、痛すぎ、痛すぎ。いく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 、やめてください。やめてください。ちょっと火力出すぎじゃないよ、あなた。まあ、そっか、竜ゴマこんだけあるもんな。ちょっと待ってくださいね。これ3手で飛ばせなかったら私負けますわよ。イシュタル打ちます。まあそうやな、これでよかったな。 F4 ブラダマンテの場合ってさ、 F2 がきついもんね。こっちでよかったけど不安でいっぱいです。ブチャラティください。なんならこっから2手飛ばしっていう可能性あるって話する。メスゴマ引かれたらやばいっすよ。 OK で、ここうわー、ちょっと微妙だねあなた。考えます、考えます、考えます。相手に 1.6 でしょう。1.8622倍。あごめん、違うかもやっぱりこれ。いやこれでいいと思うけど、いやこれでいいな、これでいいな、うん、これでいい、これでこれで大丈夫、大丈夫。あの D1 ブラダマンデで飛ばせるはず。ブチャラティ多分いけると思います、多分いけると思います、多分いけると思います、多分いけると思います。はい、自信ないです。いけると思います。6657、いけるはず、いけるはず。いやいけるいけるいける、ブチャラティいける、うん、さすがにいける。うん、危ない、おかりあぶね、勝った、これは勝ちだ。40の、よし、勝った、勝った。もう計算する、876か。ああれ、なんでそんなに出たの、うん、なんでそんなに出たか教えてくれるか。あれか、あのあれか、あの普通に間違えました、すいませんでした。あダメだ、もう頭が回んねえ。あ、なんかダウンロード入ったわ。あ、これあれだ、12超えたわ。ちょっとダメだな、頭使いすぎるな。いや全然、いや本来はね、こんな頭使う出来じゃないはずなんですよ。 でもなんで頭使うことになってるかっていうと、俺の頭が弱いんですよ。あぶねえ、あぶねえ。よし終わろう。でも言うてポイント相当稼げたかな。1400、なんだこの補正、9月15日意味わかんない補正来ちゃいました。なんだこれ、なんだこれ。ちょっとまた明日動画撮ろう、これは。うん、ということで、ちょっと12時超えちゃったんですけど、ちょうどいい塩梅だなと思います。神タンめっちゃ勝てました。神タン使いましょう。ということで、お疲れ様でした。この動画面白かった方は、高評価、チャンネル登録、お疲れ様。お願いします。お疲れ様でした。何回言うな。さよなら、バイバイ。